4回で練習したはずだった小割りです。めっちゃもうなんかいろんな感じでね、ちょっとスケジュールしていた YouTube の方すいません、スケジュールしていた方では待っててくださった方ありがとううございます。まく入らなかったみたいで、そうこちらの携帯の方からつながさせていただきました。はい、申し訳ありません。インスタライブの方コメントの方は、YouTube がちょっと見れないので、インスタの方でコメントしたいよっていう人はコメントをください。アロハーっていう感じです。コメントはかい先生が読み上げてくださいます。コメントよければインスタの方にお願いします。 YouTube の皆さんすいません、ちょっといろいろテンパりました。ウクレレでもう分かったと思うんですけど、すごいテンパりました。ありがとうございます。そう、ありがとうございます。初のね、メレハワイライブですね。もう一曲ある。スペシャルゲストこちらにしました。もう何でもありです今日。第1回なので。今大発見。YouTube の皆さん、コメント見えます。ボーンって出てきたちつるちゃん、ありがとうございます。出てくるんだ、ボーンって。すごいびっくりした。びっくりした。マイマイさん。ありがとうございます。両方で見ている方。すいませんね、ちょっとぐだってますけれどこれはメレハワイライブって言って、今までインスタの方でライブを何回かしてるんですね。こうちゃんとしたハワイ語で歌ってみようライブって言って、ただ私たちの練習に付き合ってもらってる感じなんですけど、そちらで今やっと1曲目から数えて5曲目までできたので、一応ライブでもやってみるかみたいな感じでねえ、そしたらもうがっつり YouTube の方がうまくいかなかったっていう話なんですけど、次からまたちょっと良くなるかなと思うので、皆さん楽しみにしてました。ありがとうございます。ちょっとずつ良くなっていくはずだと思うので、ちょっと柔らかい目で、なんて温かい目で柔らかい目やっても日本語ができない温かい目で見ていただけたらと思います。1曲目は最近ですね。やった一番最後のライブ配信でやったヘアロハモクオケアベです。アロハこれはチーズでこれですね。ちょっとウクレレが今ねちょっとテンパったので、テンパりの一回深呼吸しようみんなで。深呼吸するところから見てる人がいらっしゃる。ありがとうございます。ヘアロハモクオケアベ、愛ないからに目が丸いや、ちょっとスローで落ち着こうっていうやつです。ヘアロハモクオケアベ、愛ない
やばかったね。まあね、練習拍手も。ありがとうございます。アーカイブで YouTube ライブなど楽しみにさせていただきます。ありがとうございます。お二人の歌声に癒されてます。よかったです。ちょっと音量とかも本当にちょっとちゃんとできてないので、もしよければちょっとウクレレ大きいよとか声ちょっと小さいよとか教えてください。はい、というわけでちょっと思いがいっぱいある曲ですが、3曲目は何ものあでございます。というわけでスペシャルゲスト、先ほどちら見したななちゃんです。近づいていいよ。何まアロハあっちにも。あるいは深めですね。この曲は思い出深いよね。そうね。YouTube 見てくださってる方、もしかしたら知ってるかもしれませんが、青穴の衣装についての動画でちょっといろいろありましたね。コンペに出た時の曲ですね。ななちゃん、何年ぶりに踊りますか？数えて数えて。5年ぶりく5らい。年ぶり。小6の時に踊ったんですね。はい。なんと高校2年生になっちゃいました。かわいいね。というわけで、はい。久しぶりに何も行きましょうか。ちょっと早いよとかも教えてください。お、待って待って。これは G なので、何にも失礼しました。
高2の踊りはやっぱ全然違うね。どんどん背が高くなって、りーちゃんを抜いて、みんなを抜いて、どんどん大きくなっちゃって、もうびっくりやね。はい、ありがとうございます。オッケー、じゃあ次これはまだちょっと手元が狂ったぐらいですね。もういろいろあった本当って言ってる。ありがとうございます。なんかハワイ語がね、ハワイ語の勉強中なので、その凄さがすごくわかります。いやー、嬉しい。こんばんは、楽しそうです。ありがとう。はい、じゃあ次の曲。次は2回目のやつでやったやつですね。グリーンローズフラー。フラはもう一度ミカ先生。はい、2回目のご登場です。最初にコアリを踊ってくれたミカ先生にもう一度グリーンローズフラですグね。リーンローズフラちょっとテンポがわからないのでちょっと早いよっていうのがあったら教えてください。C ですね。本当やね。まであるとよかったよね。オッケー。というわけで、はい。もうなんとさっき始まったところですが、まあ5曲というあれでしたのでね。はい。というわけで5曲目はふわりりレフワです。ということで私は歌いながら踊る。入江先生の一番好きな曲になりますね。今日パンツで踊っていいのか。よし。踊るつもりもなくこんな格好で踊ります。話題サービスですよ。なんか。
曲終了です。マイマイ0801さん、大ハワイさんかな。おパリレフは大好きです。よかった乗ってしまいました。ラッコさん、ラッコアルファさん。パリリレフは大好き。緑さんはそこはハワイのようです。ありがとうございます。いつもの裏のスタジオです。ちょっと植物とか持ち込んだりして、ちょっとライブっぽくしたんですけど、始まりがバタバタでいろいろありましたが、まあ、なんとか5曲やりきったということで、ありがとうございご覧います。ただきましてありがとうございました。ダンさんもおいで皆さん見てくださって画面外からじゃあ画面外からさあ皆さんありがとうござい今ました。年のラッキーカラーは緑ですよ。緑、みんな緑着てました実は。今年のラッキーカラーは緑です。皆さん緑です。また5曲たまったらこういうことがあるかもしれないと思っててくもう懲りださい。たかもしれない。やらかしすぎてやばいですけど、まあこれもまあ練習いつもの私たちなので、いつもの私たちはこんな感じなのでしょうか。はい、こんなんなので取りたぐらえないです。また応援してください。